交換様式 A っていうのは贈与に対してお返しをするというそういう交換です。それで、普通それは交換とは言われないんですね。例えば日本では少なくそのそういう習慣がありますけど、夏とか、正月頃になると、プレゼントします。で、それまたお返しをすると。でそういう形で共同体を作っていくわけですね。それは交換式 A です。だからそれに対してB というのは普通は交換とも言われないけれども、例えば誰かを支配すると、だから暴力で支配するけれどもそれは続きません。必ず相手側に何かを与えないといけないわけですね。権力というのは強制するだけではダメなので、相手側に何かを与えること、それによって向こうから信頼を得ること、でそのことが権力を作るわけです。暴力では権力を作れないんです。だからそれを交換だと考えるわけです。それが交換 B です。でそれで普通皆さんが交換と言っているのは単に商品の交換です。物を売ってお金を得てまた買うと、そういう交換が、それが C ですね。それで、D というのはそれではどうなるかと、3つとも違うもの、純粋贈与になります。与えるだけで別にお返しは要求しないと、そういう交換をD と考えます。これ普通マルクス主義で言うと、最初に言った A は士族社会みたいなものです。未開社会です。でそれで、暴力による支配といいますか、その国家による支配、封建社会、前近代社会と、でその次 C による支配っていうのは近代社会です。で交換以外による強制とかそういうようなものは退けられると、一応同意がなければ相手を強制することはできないという、そういうことが C ですね。それは作るのは資本主義社会です。その後に普通マルクス主義であれば共産主義と言われているものがあるわけです。だけど皆さんが言っている共産主義というのはただ B です。国家がやってるだけだから、だからそれによって C を抑えたとしても結局は共産主義ではない。でマルクスの言葉で言うと共産主義社会というのは、最初の言った A ね、士族社会の高次元の回復だと言ってる、高い次元での回復です。でこれは単なる回復だとナショナリズムになります。共同体の回復だから、だから高次元の回復ということは否定でないといけないんですよ。共同体を回復するんですけど、今ある共同体は否定するんですよ。だからそれを高い次元での回復というわけですね。でこれで大体のあれは分かったと思いますけど、いつ頃に D が現れたのか、普通マルクス主義では資本主義の後にと言われているわけです。で僕は交換様式で考えているのでそうではない、 もっと前に現れています。でそれはどんな形で現れたかというと、普遍宗教という形で現れている、例えばキリスト教のような、もちろんそれは実際の社会を、D を形成したわけではない、ほとんど常に国家という形で終わってしまいます。それで、だから D はまた今後に現れるけれども、全くないわけではなくて普遍宗教という形で現れていると言えます。